22年車、テルファイア。テルファイアの下回りチェック。特にマフラーのマウントブッシュ、見ていきます。問題の遮熱板。今は取り外して様子見てる最中。同じようにドア下あたりからイオンしてるならここをチェックしてみて。